はい、こんにちは、矢田部です。今日はですね、サッカー初心者、また低学年で、まだまだ足の動きがぎこちないよっていうこの改善やろうと思います。じゃあ、ちょっとここで、木村さん。で、まだ初心者でぎこちないと、ドリブル軽くやってみてくれる？木村さん。そう、まあこういう感じ。すごい柔らかいですよね。で、ここが今どこに力入ってますかって話なんですよ。どこを意識して今ボール触ってますか？これ。おっ、また難しいとこ言い出すね。待って。どこを意識して動かしてますか？足首。いいよ、合ってるよ。大丈夫、自信持ってよ。はい、足首、ふくらはぎでしょ、はい、で、初心者って、この足のどこに力を入れていいかがわからないんで、ももから動かしちゃったりして、だいたいドリブルもこういう感じになる。で、ここを今日は改善する方法をやろうと思いますと。じゃあちょっと来てよ。あのね、ここで口をあーって開けてくれる？いいですか？ここに、絶対、お前絶対開けとけよ。いきますよ。この感じですよ。待って。この感じ。あ、もっとでかくして開けろよ。この感じ。ちょっとやってみてよ。あったかいとか言う。あったかいじゃないよ。あったかいじゃないよね。ちょっと口、ちょっとさ、ちっちゃいから早く、大きい方来いよ。口のサイズ大きい方行こう。でね、ここね、いい？今ドリブルの話ですよ、今日。ドリブルの話なんですけど、これを、あーってやって。これをですよ、ここで肩から力入れてやったらやばいでしょ、こう。やりやすいですね。こっちだってちっちゃいから。ここ、はい。あ、ね、この時やっぱここの神経でしょ。手首ですよ。手首、あ、歯触っちた。ここをやってとか。そう。で、その感覚で今じゃあちょっとこれの真ん中をこう、はい、指で、はい、触んないように。ね。これをクッてやっても多分映像だと伝わんないから、さっきの彼の口でやったんですけど、ここに入れるのと同じように、はい。この感じですよ。この感じ。この感じで、この感じ。ね。それを足でやる。足で。あー、触ったよ。今タクマの口だと思ったら危ないですね。足置いてください。そう、これをももからコントロールしたらとんでもないことになるでしょう、はい、どうぞ。ピクピクしてますね。この辺、あ、今蹴ってる。ちょっとタクマ、お前一回寝ようぜ。この感じでボール、今の感覚で触ってコントロールするんです。やってみて、もうやってみて、やってみて。ほら、繊細じゃない。ほら、わかる？繊細さ違くない？ほら、ちょっとやってみてよ。より丁寧に触るでしょ？やって。ほら。ほ、なんかちょっとだけ柔らかい感じ？危ないですね。でもまだ怪しい。もう一回かな。あ、これちょっと、はい。足を、はい、突っ込む。もっと伸ばす。ここは伸びてないじゃん、ここ、ここ。ほら、もうガンガン当たってるもん。口内炎になるよ。そうその感じ。これでもう一回ボール触る。足首に意識いってるのが見えますよね。この感じが今すごい大事なんです。なので、ここをやはり、できるかできないかっていうのは大事なので、もうとにかく今何パターンかボールください。やってるのがボールの周りこうくるんくるん回すよとか、これもやっぱももからではなくってね、手もそうですけど、ここの手首のとこなんですよね、手首反対も。だからここの主導をするために、他に方法としては今やってるのは、これもできなかった場合はやってください。足首のあたりを持ってこうやってね、触んないように、ね、動かす練習で、だんだん自分で、はい、これに動かしてください。動かしてね。
動かしてね、動かしてね、動かしてね、こんな感じでやっていくと、最初こっち側に力入ってた子に関してはだいぶ良くなります。なので反対回りもこっち側でね、この足首ですよ、足首ですよ、足首、そう、自分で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 、こんな感じ。そうすると今意識はこの辺の関節ですよね、はい、なので、ドリブル自体またはボールを触るときにコントロールが、手の返しが良くなるように良くなっていくので、ぜひやってみてほしいと思います。ということで、チャンネル登録お願いします。